デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。このビデオでは、Dell Inspiron P83のバッテリー交換の手順を詳しく説明します。まず必要な工具を準備します。必要なものは、プラスドライバー、トルクスドライバー、そして静電気防止リストバンドです。これらの工具が揃ったら、次のステップに進みましょう。まず、ノートパソコンをシャットダウンし、電源アダプターを取り外します。次に、裏面のネジを外します。プラスドライバーを使って、すべてのネジを外してください。特に、バッテリーの近くにあるネジは外しやすいので注意が必要です。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。ネジを外したら、ノートパソコンの裏蓋を慎重に外します。ここで、内部を清掃することもおすすめです。ホコリや汚れが溜まっていると、パフォーマンスに影響を与えますので、エアダスターを使ってきれいにしましょう。内部がきれいになったら、バッテリーの位置を確認します。通常、バッテリーは簡単に取り外せるように設計されています。バッテリーのコネクターを外す際は、力を入れすぎないように注意してください。コネクターを引っ張るだけで外れるはずです。新しいバッテリーを取り付ける前に、修理前の見積もり提供が必要な場合は、ぜひご連絡ください。新しいバッテリーを取り付ける際は、コネクターをしっかりと接続し、バッテリーを元の位置に戻します。これが完了したら、裏蓋を元に戻し、外したネジをすべて閉めます。最後に、電源アダプターを接続し、ノートパソコンを起動します。バッテリーが正常に認識されていることを確認してください。もし問題が発生した場合は、電話不要、移動不要でサポートを受けられるサービスを利用してみてください。これで、Dell Inspiron P83のバッテリー交換が完了です。必要な手順をしっかりと守って、安全に作業を行ってください。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。